我々の力だ。さて諸君、ここには海賊を志す者がいると聞いた。それは皆さんのことかね。なんだ、考えたような声だ。では聞こう。俺の船に乗りたい奴はいるか。よーし、根性のある奴がいればこの船に迎えてやろうじゃないか。この修行に耐えてもらおうか。おい、アイロン船長、みんなよく聞け。海賊たる依存を恐れてはならない。おい、勇気のあるやつ、覚悟ができたらやる気のないやつは後ろに下がってろ。いいか、行くぞ。構えろ。分かったか。修行は常に水に耐えながら行う。待て、お前ら何喜んでるんだ。おとい、水は修行しないやつにはかけてやらん。いいな。よしよし、それではまず筋力を鍛える修行。いいか、俺の真似をしろ。こう上げる特訓だ。行くぞ。それ、1、2、3。おい、ちゃんとやれ。それ、1、2、3。そんなんじゃ敵に挟み撃ちにされるわ。聞こえたか。もっと早くだ。それ、1、2、3。それ、1、2、3。船長、これでどうで。もっと早く。1、2、3。1、2、3。1、2、3。続けろ。よっしゃ。それぐらいじゃ水は終わってだぞ。まだまだ。1、2、3。1、2、3。1、2、3。1、2、3。いいだろ。1、2、許しが出たぞ。よし、水をつけてやれ。次は判断力を養う修行。いいあんたたち、判断を誤れば海賊失格。じゃあ聞くわよ。左手に荒くれ者の彼、右手にはお宝。お宝彼、お宝彼。おい、修行の最中だぞ。真似をするんだ。お宝彼、お宝彼。さあこっち、せーの、お間違ってるやつがいる。水はおまけだ。左手にごちそう、右手にお宝。お宝ごちそう、お宝ごちそう、お宝ごちそう。さあこっち、せーの、お宝。まだ分かってないやつがいるな。漂流し続け3ヶ月、食料が底尽き、最後に残った一杯のお水とお宝。お宝、お水、お宝、お水。さあこっち、せーの、お宝。いいことだけだ。最後にだから決まった。なあ、甘すぎやしないか。俺の剣を受けてみろ。お前ら何してる。本当に海賊になりたいのか。行くぞ。こいつら思ったより筋がいいぞ。よし、あれから声を出せ。団結力を培う修行だ。覚悟はよう。行くぞ。せーの。もう一回。せーの。船長、決めてやれ。よし、それじゃタイヤのやつらに届くように思いっきり声を出せ。まずはこっちから行くぞ。任せとけ。せーの。よっ、次はこっちだ。今度はあっちだ。
まあいいだが最も重要なのは船長への忠誠だ。この船の船長は誰だ？よし、お前ら次は本物の海賊になるためだ。船が来たぞ！乗り心地はどう？最高だとジャック。だが今のお前の言葉には誤りが。この船は俺のものだ。違う、俺のだ。俺のだ。俺のだ。そうだ。俺のだ。俺のだ。キャプテンだな。俺のだ。俺のだ。お前うるさい。第一にこの状況でどこからそんな自信が出てくるんだ。どう？呆れたやつだ。あれ足んない？あの火山でも爆発させればよかったかな。身の程知らずにいいかお前ら、修行の成果を見せてやるんだ。よーし、腹から声出していくぞ。せーの。最後は全員だ。お前いつの間に港一つ買ったんだ？一つ提案なんだけど、そんなに仲間が欲しいなら最初に船に乗せるのは俺だろ。なんだと？俺はお前につけ。調子がいいな。さてはこの宝の地図が目的か？そうだい。俺のコンパス覚えてるだろ？そのコンパスは北を指さない。そう、これは俺が望むものへと道。そしてなぜかお前の方を向いている。これが答えだヘクター。いや、キャプテンバロッソ。よし、決まりだ。船をつけろ。お前とは今日まで本当にいろいろあったが、全て水に流そうじゃないか。全員水に流すだけだ。悪かった。指揮官はそちら。諸君、宴会だ。思いっきり振る舞ってやれ。
コンパスがお前の方に向いていたのはこの船を指していたからだ。お分かり？ジャック・スパロー、この恩知らずの役立たずどもめ、伝説の船を取り戻せ。拳を上げろ。今この船を手に入れたのは誰だ？切り替え早すぎだろ。つきたいやつにつくのが海賊よ。そうだ、この船の船長にふさわしいのは誰だ？ジャッお前らは誰の船に乗りたいんだ？ジャキャプテンジャック・スパロー。まさか本当に火山まで爆発するとはああ、今日の俺はついてるみたい。な。そうかね。ならばその船はくれてやろう。それともよし、志ある奴が風上に進め。ポルトパラディーゾとはおさらばだ。宝の在りかへ進路を取れ。おい、宝の地図を出せ。穴が開いてる。バルタス。よし、全員船を祝して宴だ。
もっと修行しろよ